いやどうも皆さん、小村やすしです。本日もですね、こちらのチャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。本日ね、台風の翌日ですね、台風10号がですね、こう宮崎を去った後の、宮崎県宮崎市なんですけど、今日ねちょっと江田神社の方に来てですね、ちょっとね、またちょっと雨がちょっとちらほら降ってきたんですけどね。で今ね、その江田神社をちょっと参拝してですね、みそぎ池というところにちょっとね近くにあるっていうか、まあ、みそぎ池っていうのがあるんで、ちょっと行ってみようかなと思うんですけどね。葉っぱがいっぱいですね。台風過ぎてですね、結構被害が大きかった場所もあるみたいなんですが、うちの近所はね結構葉っぱが、道が葉っぱまみれになるぐらいでね、とどまりましたけどね。すごいですね、ここもやっぱ なかなかの葉っぱまみれですね。よー、まあね、結構風も落ち着いて、いやもうね、台風近い時はですね、すごい雨の音も風の音もすごかったんですけどね、私2歳の双子の甥っ子がね、ちょっと遊びに来てですね、すごいクレヨンの色を一生懸命説明してくれました。なんかそれがなかったらね、結構寂しい思いをしたかもしれないんですが、うわもう葉っぱまみですねここも。で、よいしょ、葉っぱまみれだ。で向こうに行くと冒険広場、まあ、冒険者がいるかもしれないですけど、こっちか、この池というのは。結構すごいな、やっぱり台風強かったっすもん。やっぱり今はまだ大分とか別府あたりを台風さんこう楽しんでらっしゃるらしくて、大分の別府をですね、多分台風さん満喫してらっしゃるんでしょうね今頃。旅人が書いた歌ですかね。朝地原、つばらつばらに物思えば、振りにしさとし思ほゆるかも、思ほゆるかも。みそぎ池はこっちみたいですね。みそぎます。なんかそういう由来があるんでしょうね、みそぐなんかがね。子供の頃ですね、来た覚えがあるようなないような場所です。来たことがあるらしいんですけどね、えらい子供の頃とかですかね。確かにね、なんか来た覚えがあるかも。手長エビかなんかをね、友達とちょっと見つけて取ろうとした覚えがあるかもしれないですね。これがなんかそういうみそぎ池の由来ですかね。みずほの国、日本の始まり。昔々世界が混沌として、天地は分かれていなかった時代らしいですね。で江田神社と先ほどちょっと参拝してきまして、江田神社からちょっと歩いた場所にあると。でそれがこちらがそのみそぎ池。ちょっとみそぎますかね、ちょっとね。松ぼっくりがえらい落ちてんだよな。
なんかこう祀られてる石です。石というか岩というか。でこれはぐるりと回ると書いてあると。ああ確かにな、そう、テナガエビかなんか見つけてワイワイしたかも、ここで。トンボとかもちょっと、おお、なんかえらい、なんかえらい、なんかいたね。カエルかな。どんぐらい深いのかな、これ。ここで、みそいだんですね。みそぎと。そこそこ由緒正しきじゃないですけど、なんか。あ、でも、ハスの花っていうんですか、あれ。咲いてますね。今の台風とかでも結構、無事だったんですよね。あ、いや、綺麗ですよ、結構。めちゃくちゃ綺麗に咲いてます。池の端は深くなっております。小さなお子さんには十分にお気をつけください。いきなり深いんですね。じゃあストンって、あれはなかなかでかい亀が。なかなかでかい亀がいらっしゃる。亀ですね。お休みになられていらっしゃるという感じでしょう。いろんな生態系がここの池にいるということです。カメもいて、トンボもいて、なんかカエルっぽいのもいて、多分お魚とかもいるんでしょう。ハスの花も綺麗に咲いてですね、こちらみそぎ池でございました。ここがいわゆる冒険広場と言われる場所みたいですね。結構面白い遊具というか新しい方なんですかね。あ、6歳から12歳用です。なのでちょっと僕はちょっとギリギリダメでしたね。6歳から12歳用なのでギリギリダメでしたね。そっか、悔しいな。ギリギリだったな。いやちゃんとちょっといい感じで雨降ってきちゃいましたね。まあそりゃそうだよね。まだ台風昨日過ぎたばっからなんだもん。あれ、猫ちゃん、真っ白い猫が、まあ、雨宿りなのか宿れてもないけど、にゃいますね。にゃんにゃにゃにゃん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 にゃにゃにゃん。はい、できちゃったからね。そうだよね、誰もいないよね。やってるかやってないかで言うとやってないよね。はい、こちらがですね、あのクスの木、友情、信頼、往生って書いてますけど、書いてますね。そういう場所です。ちょっと風もちょっと強いのかな、今強くなったのかな。こんな感じです。宮崎県市民の森あたりですね。見頃だとね、この辺でね、花がいっぱい咲いてるわけですよ。ちょっと風も強くなってきて、ちょっと雨も降ってきたのでね、
そろそろ帰ろうかなというところです。帰ろうかな。じゃあ皆様またお会いしましょう。バイ。